あのセールやってくれないとさ、あの例えばさ、なんだっけ、あのすごい古いゲームもさフルプライズで買えっていうのはちょっとあれでしょ、あの抵抗ができちゃうでしょ。3年前のゲームをフルプライズで買えっていうのは抵抗ができちゃうから、あのなんだっけ、例えば半年に1回とかでいいんで、あのセールとかやるのもいいんじゃないですかね。やっぱ移植の劣化も話題になってましたね。あー、ただね、あのダウンロードはね、問題一つあって、あの会社がいろいろ問題になってくると、例えばなんだっけ、再ダウンロードできないとかになっちゃうと残んないんだよね、結局。だからディスクとかはあのなんだっけ、あの頑張れば残るじゃん。でもダウンロードって基本的にその会社が残ってないと、ね、あとはなんだ、ダウンロードはやめますなってなっちゃうとできなくなっちゃうからね。その辺がやっぱ難しいところかな。でカセットとかは残るじゃん。だから手元に残るか残らないか、あれもソシャゲの問題点かな。ソシャゲはさ、いくら課金しても、あのプレステ4でメガテンシリーズが 30% オフするみたいですね。あー、なんだっけ、あれプレ、あのペルソナもならずね、ペルソナ、ペルソナ5もあの、のなんだっけ、あの完全版もそう、あの 30% ぐらいオフになります。あの全世界140万あのヒットのなんだっけ、あの記念っていうことです。30周年記念で、そうそうそう、アマゾンのラノベ配信停止みたいなことなんか困りますからね。そうだね。レベル70になった。クリアレベル120だって確か。もう大体中盤。だとなくなってから妖霊って言っても手に入らないですからね。いやー、だから私が今一番きついのはさ、なんだっけ、レトロゲームいろいろ調べててさ悲しくなっちゃったのは、やっぱほら、ゲーム機はさ、なんとか手に入るじゃん。あのやっぱあれかな、パソコンとかかな。だからほら、パソコンの例えばあるじゃん、なんだっけ、昔の5インチフロッピーの、あのゲームとかになってくるとさ、パソコン探さないといけないからね。だから、でも最近はね、あの PC98 なら専門店があるらしくて、専門店で修理して販売してるらしいから、お金さえあればできるらしいんです、あの PC98 は。ただなんだっけ、他はやっぱレトロゲーム修理とかに出して高い金払わないとダメらしいんだよね。たださすがに PC98 とかも専門店で買うと高いらしいけどね、結局。でも自分で整備とかできないんだったら結局買うしかないんだよ。あ、ボスですね、昔の皆さん、多分中盤戦のボスかな。もう中盤とかもう終盤だよね。ただサブシナリオがあるから結構あの後半も長いんですけどね。サブシナリオ全くやんないんだったら多分結構サクッときますけど、ね、なんかボス戦っぽいじゃん、ね、この塔がたくさん、あの柱がたくさん並んでるっていう。雑魚敵1日で倒せるから多分いけると思うよ。大体ね、雑魚敵が1日倒せるようになってたら大体は倒せると思うんだけど、
ましたね。ちょうどぴったりですね。どれほど待ったことか。貴様に奪われし我が弓、今こそ返してもらうぞ。俺は忘れちゃいねえ。お前に殺された妻とこの顔が今もまぶたに焼き付けられる。銀行の箱にご注意ください。あ、でしょ、そうですね。覚悟しろ、オストラゴン。俺の命に変えてもお前を斬る。我が名はカルシュアル。この城で貴様に騙し討ちされた火の英雄ジュリアスの息子だ。このクブがいいんだよな。父の敵、今こそ撃たせてもらう。ザコどもが何人揃ったところで同じことだ。いい声ですね。みんないい声ですね。もうみんないい声ですね。素晴らしいです。魔に魂を売り渡してまで手に入れた力、今こそ見せてくれる。イデオ、ハラーグ。色ってククですね、笑う。嬉しいね。またこうして戦えるとは思ってもみなかったぜ。再生怪人です。再生怪人です。イデオ、エルン。たとえ死霊になり果てようと、オストラコン様のため戦い抜いてみせるようぞ。イデオ、バシタ。殺戮の宴の幕開けだ。死ね。行くぜ。でカーンで。なんだあの遠くに離れてる敵は。でしょうね。でしょうね。なんだあの遠くに離れてる。タムリン先生、やってしまいなさい。これやめてください、それやめてください。もう集団リーチやめてください。集団リーチ。タムリン先生、やってしまいなさい。なんかあれね、もうボス戦って感じの曲です。タムリ先生、回復じゃなくても攻撃しますけど。ありがとう、タムリ先生。てか待って、これ今気がついたけどさ、回復するのタムリンだけじゃん。これ今タムリンだけしか回復できねえんじゃないか、もしかしてこのパーティー。とんでもねえ脳筋パーティーになってんだよ。よかったら行動全部ヒーリングでも回復でもいいんですよ。なるほど。第2形態あるのか。あるね、多分。
てか全体回復がないのに全体攻撃をやってくるのはすごい辛い。やったぜ。やったぜ。バカ、右腕だけでは足りぬというか。ならば魔性アークデーモンよ、俺の全てをくれてやる。こいつら全員道連れにする力を与えよう。あ、カルジュアル、パキパキパキ、カルシャが人間を全部一度に殺せた。手間をかけさせろ。4人になっちゃったんだ。やべえ、100も食らったぜ。とんでもねえぞこいつ。タムリン先生回復してくれ。どうする、回復をするか、何攻撃をするか。誰か、これで多分変わる。100、いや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 、手加減してくれ。回復タムリンしかいねえんだから。回復はね、もう一人いるんだったらね、まあまあ分かんないけどね、回復一人しかいねえのに。ハラハラ、ハラハラなんですよ。ハラハラする。中国に可能ですので、今のお気に入りの方、全体でのスパラコンの株価を調べるとデーモンフィルムが手に入ります。マジで。とりあえず HP が200以上あるんだったら攻撃感出す。200切ってるキャラクターがいたら相手も使う感じ。あ、使った方がいいかな。
タムリンに脚本機は辛いな。倒したぜ。やった。うわ、すげえ経験値だ。すげえ経験値もらえたよ。やったぜ。いやー、つえ。パチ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 パやったぜ。カルシャルのバエル、カッコつけやがって。今はただ冥福を祈るのみ。カルシャルよ、お前こそ英雄の名にふさわしい男だった。サオシュアントの弓、そのままです。行こう、魔王殿はもう目の前だ。あれ、装備できるのかな。サオシュアント、あ、装備してますね。強すぎだろ。さっきアーバレストすごい強いって言ってたじゃん、450で。サオシュアントの弓はなんと、さらに倍近いですね。ちなみに、デーモンスレアは200ですね。なんだこれ。なんだこれ。これ8個絶対、これ、多分分かれますね。こんな強いキャラクターがずっと仲間にいるわけがないんでね、多分、分かれますね。そうだね、フルメタだね、確かに。あれ？これどう行けばいいんだ？あ、外に出ればいいのかな？あ、じゃあ、 あれですね。まあ、とりあえず、あれ、カブト？戦闘後に、戦闘後に、あれか、カブト調べるってことか。じゃ戻ってあれか、カブト調、戻んのこれ。戻んの？オストラコンのカブト囚わりませんの？あ、戻る戻る戻る。じゃあ、あれか、つか、こっからもう一回行くのか。まあまあ、敵は出ないからね。ひどいな、これも終わるな。だってこれ普通戻んねえじゃん、こんなの。これも巧みな罠です。で、普通はこのまま真っ直ぐ行っちゃうからね。
あれ？あれいねえよ。あれ？あれどこで手に入るんだ？え？え？どこで手に入るんだ？あれいねえよ。死体がなくなってる。あれもしかして生きてんの？あれかな、生きててどっかで倒れてんのかね。いないね。調べてみます。あ、いえいえ。いや、あとはほら意外となんだっけ、あのなんだっけ、またイベント、あの城を出る前にイベントがあって、あのその場で倒れたりするんじゃないのかな。その場で倒れてそれを調べると、あの手に入ったりするんじゃないのかな。あれかね、なんかどっか違うとこ出ないのかね。もう行けるもんね。じゃああれかな、時間的にもちょうどいいんで今日はこの辺でやめましょうか。時間的にね、あのちょうどいいんで、せっかくね、オストラコ倒したとこで、終わったんで、俺も調べてくる。オストラコの、カプセルのやつ調べてくるんで。あとはちょっと、あれでまたレベル上げとくよ。またね、この辺で、レベルも上げてきますんで、ね、まあ、今回は10個も上げなくてもいいと思うんで、まあ、5、6個上げてきますんで、ね、別に10個もないから。で、まだまだまだ、ね。どうですか、今回面白かったですか。かなり進みましたよ。もう多分6割ぐらい終わったかな。あと4割ぐらい。あ、ただね、サブクエがあるんで、あ、そうか、ごめん、半分ぐらいか。サブクエがありますんでね。3つのサブシナリオがあるんで、結構もらえんな、経験値。ここで多分レベル上げやってたら、多分、目指す80グラム上がるね。上げてきます。レベル上げてきますんでね。面白かったですかね。多分サブシナリオ入れなければ多分もう6割今日終わってますね。でサブシナリオ入れると多分5割ぐらい、残りあと5割ぐらいで、終わります。スーファミ版だけかもです。面白かったです。ああ、なるほどね。あ、なるほど。スーファミ版と PC 版では違うんでね。もしかしたらなんかさっきから情報が間違ってるのは間違ってんじゃなくて、スーファミ版の情報かもしれません、ね、もしかして PC エンジン版はまた違います、ね、はい。じゃあ皆さんね、よかったら、こちらのすべて生放送のやつは、動画としてあげますんでね、よかったらご覧になってください。でまた続きはね、近々、プレイしますんで、よろしくお願いいたします。では長々とね、ご視聴本当にありがとうございました。パソコン版との差もあるかもですね。そうだね。お疲れ様でした。はい、お疲れ様でした。面白かったっす。はい、お疲れ様でした。お疲れ様でした。